吉安三条名店街、本日はスタジオからラジオカフェスタッフの藤本と西村がお送りします。さあ今回ご紹介するのはナルトたい焼き本舗さんです。はい、こちらお店自体が三条寺町の、西側の支店と言っていいんでしょうか。はい、南西の角にございます。で、今回ですねテイクアウトしたらこんな可愛いお魚のパッケージでいただけたので、うん、そのご紹介を皆様にしたいなと思っております。はい、はい、特徴なんて言ったらいいんでしょうね。たい焼きの形してる。たい焼きの形していますねもうまさしくそう、はい、たい焼きを持ち歩ける感じです。動画ご覧の方は正面も横も尻尾を見ていただけます。うん、だいたい複数、まあ、3つ4ついただいたら入るのかな、5つくらい入るかなと思います。うんうん、そうですね、手のひら大、両手で持てるくらいの大きさの可愛いたい焼き、うん、お魚の形の、紙に入れていただいて、紙の包みにこんな感じで取って、はい、持って、ぶら下げて、魚をぶら下げて持ち歩くことができるのが特徴です。うんうん、差し入れでね、いただくとすごい嬉しいなと思うので、お土産とか誰かに差し入れとかするときに持ってこいかなと思います。はい、じゃあ開けてみます。はい、さあ今開けております。背中のなんだろう、おひれっていうのかな、から開いてパカーンと開きます。開けたらこんな感じ。今回はですね3ついただいてますが、あずきとナルト金時芋、そしてプレミアムカスタードあります。はい、西村さん食べちゃったのはナルト金時です。はい、はい、あずきが割合でたい焼きっていうと有名なんだけれども、うん、この種類がいただけます。はい、でたまに期間限定で、うん、他のお味もあったりしますけれども、はい、まだねたい焼きの特徴としてはナルトたい焼き本舗さんあったかいんですよ、もらった時。そうですね、ぬくもりを感じた。だからさっき持ってる時に一つ一つをね、一匹一匹を一枚ずつ焼いているそうで、一丁焼きという製法を使っていて、なのであったかく焼きたての状態を召し上がることができます。そしてテイクアウトした時、はい、まあ、買った時店内飲食はないのでテイクアウトになりますが、はい、の美味しい食べ方というものもありますので最後にご紹介したいと思います。はい、冷えた時ですね、小さじ1杯ほどの水をたい焼きにまんべんなくなじませて、オーブントースターなどで焼くと召し上がれることもできると。はい、はい、ぜひ皆さんもテイクアウトでたい焼きを楽しんでみてください。本日はナルトたい焼き本舗さんのご紹介いたしました。